F1 マシンのホイールナットは専用工具じゃないと外れない。 F1 のホイールナットは専用の工具でしか脱着できない一点物。高速交換と安全性を両立させるため、設計もネジ山も完全に専用化されている。2021年メルセデスのボッタスはホイールナットが削れてしまい、1本のタイヤを外せずにリタイア。 F1 は1個のネジで勝敗が決まる世界。専用工具も勝利の